で、今回の本題の八正道なんですけれども、まあ一応画面に出してみましょう。ただこれは真面目に読む必要もないし、実践する必要もないです。で、この八正道っていうのは仏教者にとってみるとものすごく大事にされてきたものです。もうちょっと言いたいことあるんだけど、ちょっと、先言っちゃうと、例えばですね、似たようなものに、これ聞いたことあるかもしれませんが、五戒っていうのがあって、5つの戒め、5つの戒律といいますか、これもね、当時インドに広く、伝わっていったもので、こっちはね、仏教者にとってみれば、守りましょうねという感じだったんですけれども、当時あったバラモン教とか、あとジャイナ教っていう宗教があったんですけど、それはですね、この五戒を必ず守らなきゃいけないんだっていうふうに結構厳密に守っていました。で、この八正道も五戒もそうなんですが、これどっかで見たことありません？似たようなもの。これさ、モーセの10回よ、旧約聖書の。相当似てるでしょ。で、何が言いたいのかっていうと、釈迦は八正道を、説いたというか、ちゃんと言うと、釈迦の弟子がこの八正道というものを名付けて、それを仏教者に勧めました。これね、文献がないので証明できないんですけれども、釈迦が言い出したこともありますけれども、釈迦は少なくともこの八正道を、存命中に発表した時に、これを守れば悟ることができるなんてことは絶対に言ってません。絶対に言ってないです。ではなぜ八正道がそこまで仏教者にとって大切なものとされてしまったのかというと、これさ、あれですよ。治安維持のためです。一つはね、当時って法治国家がないんですよ。その土地の王様とか、有力者とか豪族みたいなね、貴族とか、そういった人たちが勝手に土地で勝手に法律のようなものを作ってただけで、法治国家っていうものが当時なかったんですよ。だからその土地で宗教団体を経営していくためには、そういう人をね、殺しちゃいけないとか、犯しちゃいけないとか、物を盗んじゃいけないとか、嘘をついちゃいけないとかね、そういうことを信者さんに守らせたわけ。そうするとその土地の王様、豪族、有力者も、おとなしい宗教団体なんだな、じゃあ布教を許そうかっていうふうになったんですよ。当然狂信的な宗教団体だってあったはずなんですけれども、そういうのは
有力者から睨まれちゃうわけですね。睨まれないために、またその仏教なら仏教教団からその犯罪者を、反社会的な人間を出さないために八正道っていうのはあったんですよ。だから釈迦も八正道を発表することを信者さんにね、広めることを許したわけです。そもそもね、八正道っていう8つの正しい道、この正しいっていう表現が釈迦はしなかったんです。釈迦にとってみれば正しいとか誤ってるとかっていうのはないですからね。フォーカス27とそれ以上を近く体験すると、これが正しくこれは誤っているっていうことはないということがわかるわけなので、ただ自分の仏教教団から反社会的なね、人間が出ては困るので八正道を出したわけです。それがいつしかこの八正道さえをやっていれば悟ることができるというふうに変わってしまったわけですね。一応誤解のないように言っておくと、その八正道を大切にしている方を、ないがしろにするわけではないんですけれども、ないがしろにしちゃってる、結果的にそうなっちゃってますけどね。そこは本当申し訳ないです。頑張ってください。私も過去世でやった口ですので、散々やった口ですので頑張ってくださいとしか言いようがないんですけれどもね。ちょっと最後は火を見ましょうか。